します。3度揺れてください。南県県線と申します。県と呼んでください。明治ルンと申します。目と呼んでください。スーヤンメタタと申します。目と呼んでください。ダンダーンと申します。ダンダーと呼んでください。よろしくお願いします。朝、授業が始まる前に掃除をします。講座の授業で文法のテストをします。午後の授業で漢字を習います。体操をしたとき、歌の練習もします。授業は終わったから挨拶をします。